ネオジャポ登場。さあ、MC の学天則です。そして、皆さんこんばんは。私たちネオジャポニズムです。よろしくお願いします。はい、この番組は戦うコンセプトに活動するネオジャポニズムのメンバーが様々なチャレンジを通じてアイドルとしてレベルアップを図る番組です。はい、さあ本日は引き続きフィールドアスレチック横浜つくしろコースさんで、今回はアスレチックではなく打ち上げバーベキューをしていきたいと思います。やったやった、最高やで、最高やで。や、憧れでしょ、バーベキュー。 YouTube でバーベキューするようになったら一人前っすよ。いやー、これはね。そしてバーベキューということなので、はい、今日は皆さんにはバーベキューデート私服を着てもらってるんですけどね。ああ、まあ、おのおのアクティブな感じもあれば清楚な感じもありますけど、みゆちゃんそれしっとり私私服がほとんどアクティブなやつ持ってなくて、はい、あ、そうなんですね。バーベキューって炭の匂いついてブチ切れるとかないの？それはないですね。でもなんか今日は、うん、ちょっとバーベキューってことで白だと汚れちゃうかなと思ってちょっと黒くしました、はい、あ、そういうことね。多少意識はして、そう意識はしました。ちょっとミルカちゃんはだいぶ露出が多めですね。え、多いですか？いや、肌がだってキノコとか飛ぶかもしらんで。え、確かにキノコ、はい、秋なのになるほど、露出多いですけど、ひくねさんどうですか？いや、助かりますね。助かりますね。いや、何が助かんねん。いや、ちょっと、いや、ちょっと、ほんまにもうクソジジイのリアクションやけど、元気な60代に見えます。なんであなたはもう元気な60代に見えてます、私には。そしてひなのちゃんは、はい、デートとは分からないんですけど、はい、いっぱい食べても大丈夫っていう。あ、なるほどね。汚れても大丈夫、汚れても大丈夫、いっぱい食べても大丈夫、ゆったり。そうです、ゆったりさして、うん、愛ちゃんは、私はキャミアンピで、はい、バーベキューなんで髪切ってきました。あ、あいいね。ちょっと手伝うよ感も。あ、手伝わないんですけど。だから手伝う気はないけど、手伝えそうな雰囲気だけは出してる。そうです、そうです。なるほど。さやかちゃんはもう先陣切りそうです。先陣切り。結局こういう人が多分モテると思うんですよ。一番。どういうこと、どういうこと。バーベキューで手伝うよ。ああ、お邪魔しちゃうよ。ああ、止めちゃうよ。前のめりの姿勢を服から見せる。じゃあね、早速。今日はただただ楽しむだけなので、はい、やったー。見てください、皆さんの頑張りで全材料ありますから。今回全部じゃあ待って、ね、ほんまに危なかったですよ。クリアしなかったらあなたこれだけっすよ。危ねー、大キャベツ。でも野菜セットにもなりましたから、嬉しい。さあ、じゃあバーベキュー早速楽しんでいきましょう。じゃあ、ゆうさん、今回の本当の企画発表お願いします。バーベキューこっそり咲いて、バーベキューをね、まあ、皆さん楽しんでいただくと言ってたんですけれども、まあ、バーベキューの時の動き、まあ、協力する姿勢だったりとか率先して動くね、こうそういう姿勢をですね、僕たちが裏でこっそりと採点して、最終的にね、2人で合算した点数で、バーベキューへのなんていうんでしょうね、貢献度といいますか、それを最終的には順位を発表したいと思います。皆さんもそういう目線でご覧ください。じゃあレッツゴー、レッツゴー、行け、はい、分かれる、やろうぜやろうぜ。罪好きなんです。罪得意、得意とかある得意あんまり得意なんですか。いや、でもあるらしいやり方がやっぱり。じゃあ、愛洗って。え、はい、これ洗ってきて、川で洗ってきます。川で洗ってきます。お願いします。お母さん。はい、これ見たことないよ。まな板洗おうよ。オッケー。まな板洗って、猿とかボールとかいるんじゃない？確かに。切ったやつをこう入れとく。かわいくね。ズッキーニでボールとか。ズッキーニ。猿とかボールとか借りるんやから。え、あるんすか？言ったらあるんじゃん。え、そうなの？ザルはザル。ね、なんかザルってさ、あ、ある。入ってる？うん、多分。入ってた？ないですね。ないやろ。紙皿とかしかない。確かに。何回ザル、ザルとか借りたらいいんちゃうって言っても誰も動かないですね。今住みつけてるよ。誰か動けよ、ザル。動かんなあの3人、ザルにね。ありがとうございます。ヨジョ手伝って持ってるね。あいつ何してんねん。それやる、やる様を見なあかんの。いや、もうそれ肌露出多い女子に近づいただけですよね。激キモ、激キモおじさん、激キモおじさん、4畳いいよ、いい感じ。そ
つくかな、それでいい。なんで火箸持ってるんですか。あの、持っといてって言われた。いや、なんかどう、どうにかしてくださいよ。うちはうちは。あれ、これなんかです。でもさ、そうだよ。調理班と調子今喧嘩中喧嘩中え、マジな、殴り合いお腹にして人間と喧嘩中じゃあ、あっちの手伝い一人で、伊藤くはあ、お願いしますこれで覚えてくださいつかんて、これで火は空気の通り道がないですからギチギチです、ただのなんなんや、あいつらはっぽいかおもろっ自然に揺れてあ、これいいわ、なんかいいやかわいい5人でバーベキュー楽しいですもやし焼きそばじゃん焼きそばかでかい何食べてんの今え生でピーマン食べてますよ。生めっちゃうまい。もっと小さくする？誰かさ、火のさ、面倒をさ。ほんまや。火をさ、一人でやってる。大変そう。こう。オッケー、じゃあ、持っていき。持っていきます。イエーイ。もやし持ってきたよ。やった、ありがとう。洗ったもやし。あざ。洗ったもやし。手渡しでございます。それさ、何枚食べれるかな。洗ってで食べれるやろうけど。あ、ま、あ、もう。あ、おもしかも。よくない食レポ。一枚一枚洗って。ちぎって。何のソテーですか。ニャンコ道場ってやつで見てください。ニャンコ道場。ニャンコ道場でもいいよ、はい、ネオジャポ道場っていうネオジャポ尿場を調べてでこのその方は楽天足っていうお笑い芸人さんでめちゃくちゃ面白いからじゃあ一発ギャグお願いしますいいこと言うねお願いしますお願いします。家帰った時に自分家が燃えた時の顔やるめっちゃ効果的なんじゃん。ね、うちは効果的。あ、わあ、すげえ。見て。あ、いっぱい。火来た。来た来た来た。いいよいいよいいよ。はい。面白い。ない。ナイスうちは。ナイスうちは。すごいね。すごいね。緑茶とウーロン茶どっちがいいですか。緑茶とウーロン茶どっちがいいですか。緑茶で。緑茶。絶対ビール。ウーロンで。ウーロン。ビール。絶対にビール。これもビールで。ビール。2023年夏お疲れ様でした。夏じゃないって勝手に夏にしてるやん。最高だイエーイ乾杯。かわいい、かわいい。ちょっとみんな食べていき。あ、来た。え、つけてないの。うまいよ。マジで何もつけずにうまいよ。素材の味がね、いいんだよね。いただきます。みんなどっちもありがとう。うん。そうよ、お肉の油でまた火つくからね。おいしい。どんどん肉置いてご飯の中に。そうよ。最高。マジで。マジバーベキューマジで楽しい。いいじゃん。いいじゃん。ウインナー食べる人。はい。いただきます。みんなどう？うまい？一本もらったもん。じゃちょっといただくよ。はいはい。お肉ね。うん。どうだ。だいぶうまいな。やばい。
バーベキューってやっぱ楽しいな。楽しい。その言葉聞くのはマジ嬉しい。いいのもあります。うん、あ、うまっ、うまい、うまい。ここにいっぱいある。うん、普通にうまい。うまいわ。ちちちち、熱いよ。どんどん熱くなってきて、やばいやばいやばい。変わろうか。気持ちいい。やる。変な性癖やった。バーベキュー楽しすぎる。すごい、めっちゃ肉焼けてきてるね。うまっ。ゆっくりね、みんな。美味しいよ。いや、美味しいね。食べたい。やばい、超楽しい。めっちゃ美味しい。ミルカちゃんがお肉くれました。ありがとうございます。うん、美味しい。お、いけるわよ。あれ、待って、ミルカちゃん食べや。食べてる食べてる。ありがとう、ありがとう。なんか焼いてくれる人ってみんな食べてるって言いながら一緒に焼いてくれる。ありがとう、ありがとうね。さやかちゃん優しい人やで。ほんとピーマンに肉挟んで食べたら美味しい。えぇ、ー、おいしい。やばいじゃん。うまい。おいしい。おう。じゃあ2人で50点満点で言っていきましょうか。一人一人ね。あ、一人一人で、それの点数でいきましょうか。50点満点で、じゃあまずはじゃあ福田美優さん。はいはい、はい、何点ですか、ゆうさん。40点。ああ、結構高いですね。まあ、もう確か30点やったんですけど、率先して野菜切ろうとしてるのはあったんですけど、3人いるところでこれボールとかザルとかあった方がいいんじゃないって言って、福田美優、朝倉愛、竹澤ひなのは1ミリも動かない。誰かが持ってきてくれると思ってたから、 そこの3人にはだいぶ1時30かなと思ってたんですけど、途中からあの火起こしの楽しさっていうのを福田美優さんは覚えたので、75点、75点。まあまあまあ妥当じゃん。40点70、30点な、35点70。火起こしは多分一番頑張って、火起こし行きましたからね。朝倉愛さん、あ、なるほどね。何があったんですか。あの、楽しんでない。そもそも楽しむ気がない。全然楽しんでる。うん、続きましてじゃあ滝沢ひなのさん。ああ、はい、まあ、僕は、お、一緒やな。つきましたね、福田さんと一緒ぐらいの、やっぱね、あの、盛り上げてるわ。確かにね、まあ、手にしときましょうか、こちらも。そうだな、まあ、そのとにかく生で野菜を食べてたんで。食べてたんだ。あれプラスあれはやっぱりこう見どころができてるなっていう。なるほどなるほど。セントミルカさん。あ、はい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 。僕ですね。と言ってました、はい、なぜ。あのね、はい、違うね、団体さんと、仲良くなる。あ、そういうのができんだよ、ね、できてて、ね、できててん。で、ちゃんとそのネオジャコ道場ですみたいな。あ、そういう動きをやっぱ俺の知らないところでやってたのね。ほんで、ちゃんとそのみんなで使う炊事場やんか、だからちょっとあの遠慮して、あ、今ちょっとあの洗い物が向こうの人がやってるから私やめときますみたいな。あ、そういういいところがあったのね。やってたのよ。もう別に特に見てなかったんで僕は。もうあなたの意見に乗っかって。ああ、いいね。じゃあ最後、辰巳沙耶香さん。はい、僕は満点。50点満点。なんで最初の火起こしから、はいはい、まあ、あんまり頼んないよと向こうに移って、野菜をもうほぼ全て切ってた。あ、なるほどね。で、周りのこと仲良くなってた。なるほどね。まあ、火起こしは僕がやったんですけどね。あなたたち3人が終わった後、僕1人で火起こしてるんで、あの火は消えたんですよ。あれやろ、あのお肉とかくれへんかった、さやかちゃんね。そう、うん、くれたな。他の人くれんかったで。みゆちゃん、俺箸だけしかくれんかった。箸だけしかくれんかった。あれ結構辛口じゃない。服装が気に食わん。単純にこれ好みです。服装が気に食わん。まあ、はい、俺そこは全く見てなかったいや、一応私服も採点基準には入ってるけど、そのコーデで着てくれたんやから。なんやろな。ちょっとこれちょっと嫌やって普通に。まあ、イケイケというか、なんかちょっと俺らのお母さん世代のイケイケというか、はい、そうね、それちょっとごめんなさい。服装ね、服装のポイントでマイナス。あ、なるほど、なるほど。ああ、まあですか、ね、でもまあでも妥当じゃないの、その。じゃあそれで書きます。書いてください。じゃあ、はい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 。いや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 、どうですか。はい、いい感じですよ。めっちゃいっぱいやってくれよ。いい感じで。お前ね、なるほどね。ということで、採点終わりました。え、終わったよ。何の？
すんのですか。え、何の？今年の？いや、今年のじゃない。なんで急風に下半期最初の方に裏で違う大会も開かれてました。何、はい、バーベキューの裏で。そうなんです。今日何もしねえわ、やべえ。絶対そうだと思った。バーベキュー、こっそり祭典を、はい、させていただいてました。え、愛ちゃん、やってると思った。やってると思ってた。気づいてた。すごい。いつから？絶対裏企画あると思ってます。ああ、思ってたやん。なるほどね。はい、このバーベキューに対しての姿勢ですとか、みんなへのこう貢献度とかね、そういう部分をこう僕たちはこっそりいろいろ動きながら見ておりました、はい、その上で順位をつけさせてもらいました。はい、いきましょう、はい、第5位、はい、愛ちゃんちょ、そのこれが一番謎なんですけど、何かあると思ってなぜ5位なの？何かあると思って気づいたのに5位でしたよね。うん、もうダントツの5位や、ね。得点が100点満点中45点。え、結構高い。理由はそもそも楽しんでなさそう。ずっと一緒に座ってる、ここでずっと同じ体勢で。そう、ずっと座ってから動かなかったのと。リュウ、私、うちは仰ぐよって言って借りたと、あと、あの夏場、赤ちゃん仰ぐ程度の感じでずっと仰ぐ。ゆっくり日が消えていくだけなので、あれは。ということで、5位です。はい。すいません。さあ、続き、はい、第4位。みゆちゃん。めっちゃ火起こしますよ。はい、火起こしに目覚めたのでだいぶ点が上がりました。火起こし点です。それまではこうなんか野菜切りに行った時もあんまりこううまいこと言ってなくて、そう、愛ちゃん、ひなのちゃん、みゆちゃんがなんか野菜切りに行ったとかあんまうまくいってない。あとこの3人は俺が何回でもボールとかザルあった方がいいんじゃないって言っても、あ、そうやそうやって言いながら誰も動かない。ということでこの点となりました。でも火起こし分上がりましたんで、ということで第3位、ひなのちゃん。はい、お、うん、いや、まあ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 、ザルボール問題には関わってた方なんで、ザルボール問題やばっ、なんですけど、うん、最終的には場を盛り上げてた、盛り上げ、ほんまに盛り上げた、うん、やっぱりその生で野菜を食べるというね、うん、素晴らしい絵力、うん、ああいうのが天然じゃなく狙ってできるようになったらより伸びしろがあるんじゃないでしょうか。率先にしゃべってたもんな。はい、うん、じゃあ僕も1位発表しましょう。もう分かるよ。1位はさやかちゃん、みるかちゃん同率。おお、今回同率1位となりました。ありがとうございます。おもろい、はい、ありがとうございます。違う人たちとね、仲良くなったりとかな。正午、そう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 、配慮できてました。配慮が良かったということで、ミルカちゃん85点、はい、さやかちゃんも85点、はい、ありがとうございます、はい、俺はね、個人的には満点やったの。いやいや、満点の記憶だ。僕も素晴らしい動きやったなと思ったんですけど、うん、個人的にですよ、ちょっと服装が気に食わんなっていう。なんでですか。いや、一応私服部分も手に入ってくるからっていうので考えたときに、ちょっとやりすぎてるかなっていう。何ですか。ちょっと前傾姿勢に引く。前傾姿勢。みんなよし、バーベキュー始まるよぐらいの感じやのに、一人だけクラウチングなんですよね。その姿勢に引くという部分でマイナ中古させていただきまして、楽しい。ということで、これがバーベキューこっそり採点表となりました。はい、40点になります。はい、おめでとう。裏返しを落とす人は40点となります。恐ろしいですね。まあ、ということでね、今回経験値はないですけれども、まあこういう実は企画だったということで、ただご褒美はご褒美なので、ね、打ち上げですから、ここから先も楽しんでいただきたいと思います。というわけで、本日のネオジャポ道場以上です。マジおもろい。私がお会いしましょう。さよなら。